つ息まもなく発車します。ドアにご注意ください。ドア閉まります。
駅は倉手です。ビッグスタッフをご使用のお客様にお願いいたします。大阪筋ではビッグスタッフを前に置くなど周囲のご配慮をお願いいたします。ドアが閉まります。ご注意ください。次の停車駅は筑前ハブです。駅やホームでのスマートフォンなどの歩きスマホはお客様同士の接触やホームからの転落などにつながり大変危険です。お客様に安全にご利用していただくため歩きスマホはご遠慮ください。ご理解とご協力をお願いします。
停車駅は中間です。本日は JR システムをご利用くださいましてありがとうございます。この列車は中松行き観覧列車です。この列車は道路は手動で開きません。お降りの際はドア横のボタンを押してドアを開けてください。お客様にお知らせいたします。車内の安全確保のため生物の持ち込みは禁止されています。駅の車内で新幹線などを発見された場合は速やかに駅係員または運転士までお知らせください。また非常の場合は車内のSOSボタンを押してお知らせください。次の停車駅は東松崎です。まもなく東水町です。降り口は右側です。東水町ではドアは手動では開きません。お降りの際はドア横のボタンを押してドアを開けてください。
の停車駅は折尾です。鹿児島本線、小倉、博多方面はお乗り換えください。お降りの際はドア横のボタンを押してドアを開けてください。